ギフトが来た。あゆちゃん、ハートありがとう。そうなんですよ。リハ期間はまあしょうがないですよね、忙しいの。まあしょうがないということですね。そうね。今月はなんだっけ、そういろいろねあるんですけど、まあコンサートなんで、今月はハンバーグ美味しかったですよ。こんばんは。なんかもうあの無の感じをしてる、無の境地。最近はエテセのマスカラ下地を一生使ってる。でもいろいろ好きですよ。ハンバーグ好きなのっていうか、あのお弁当、ハンバーグ食べました。お弁当で何話そうと思ってたんだけど、好きな色3色好きな色3色決められないんですよね、私。何色だろう、水色、白、紫じゃない、色的に、組み合わせ的に。ピンクとかも可愛いけどさ。お忙しいんですね、皆さん。一緒です。いや、なんか私の好きな色なんか捏造されてるよ。捏造しないでもろて。やばい、なんか髪、最近髪の毛がパサパサになってきた気がして気にしてる。こもちんさん、としさん、しげしげさん、おいしょ、ダーツプロさん、ありがとうございます。ちょっとあれを探したい、石を探したい、髪の毛と着たい。なんでこんなにさ、荷物が、あ、最近荷物が多いんですよ。まあ、多いんですけど、いつもなかった。今日暑かったよ。暑かったね。膝、でもずっと室内いたからな。移動ぐらい暑かった。移動っていうか行きぐらいじゃない、暑い。やばいね。だからそう、あ、でっかい櫛ならあった。まあ、いっか。これでなんかさ、 お風呂でさ、髪の毛のさ、なんかトリートメントとかした時用のさ、粗めの櫛なんですよ。めっちゃ粗めの櫛。そう、もう前髪伸びた。いや、そんなことはない。でも意外とね、あの溶けるんですよ、こういうのって。あ、そうで、なんかそう、昨日そうリハの間に、そうゆいりさんがいらし、ゆいりさんが近くにいらっしゃって、なんか髪の毛が伸びたって話をしたんですよ、ゆいりさん。で、私は髪の毛がパサパサだっていう話をしたら、そんなことないよって言われました。傷んでないよって言われました。そう、夏になったらやばくない？もう今でさえ暑いのにね、大変すぎない？悲しいです、それは。夏はね、耐えられない自信がありますよ、私だけ。夏になってほしくないな。
でも私は髪の毛を切りたい。そう、なんか、うん、そう何の話をしようとしてたんだろう。そう、リハ期間の話をなんかあるかなと思ってしようかなと思ってたんですけど、リハ期間は、まあ、立ち位置が近い先輩と話したり、あとあの出はけが近い人が一緒にいるんですよ。何時間ぐらいやってんのは、まあまあ、まあご想像にお任せしますよ。あ、ジロリンさん、ミネディさん、ダースさん、ありがとうございます。よいしょ。立ち位置めっちゃね、まあ脳内パニック。私オカリナさんとさ、お写真撮っていただいたんですけど、連絡先とか持ってなくて、私は持ってないんですよ。こんばんは。そう、なんかインスタのエフェクトの保存の仕方、なんか可愛いの探してるって話してたんですよ。だから可愛いの教えましただからそう教えました。私が初めまして。お洋服、いや普通のお洋服です。ただのお洋服です。気になるな。ちょっと動かそう。でもさ、こっちもかかってる？あ、いっか、これ。いや、ね、私たち別にリハ中さ、スマホ持ってないからさ、そ、あの紙で見てるから、全部立ち位置とかをね。だからさすが若者って言ってたの。面白。それは若者じゃないです。別に年齢そんな変わらないじゃないですか。でもなんか今日普通に話しててめぐみんさんの話をしてたんですよ。この前ご飯に行ったので、そしたら私でもご飯行ってよって言ってくださったので、そう、ちょっと仲良くなりました。こんばんは。なんかパンチはしませんね、残念ながら。いや多分私がドラさんの先輩方の近くにいたからですかね。結構近くにいたんですよ。そう、だから話してました。あゆさんとかと話してました。ひななさんとも話しました。そう、アマチャリンさんともお話ししました、この前。あゆさんに教えてもらいたいくて、そう頑張って声かけて教えてもらうってなった時に、そう、アマチャリンさんも一緒に3人でやりました。そう、こんばんは。なんだっけ、軽公演の前座前出てましたね。前座多分全部の公演は制覇してるんですよ。そうしてるんですけど、でもあれですね、最近前座に出てないので、ね、そう、案外なんですね。マチェリンさん今日なんだっけな、お稲荷さん食べてた。食べてましたよ、お稲荷さん。ちょっとなんか最近頭回ってないって
あ、待って待って待って、やばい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 、アイス食べてなかった、やばい溶けてる、ちょっと、すごい、さっきアイス食べ始めて、まあ、ちょっとまあまあまあ溶けてはない、大丈夫、余裕でした。溶けかけっていうか食べ頃になったみたいな感じ。シェイクじゃないです、食べ頃です。マンゴーです、これサクレのマンゴーです。以上です。うん、あゆちゃん、メロンパン、メロンパンありがとう。メロンパンってさ、どうすればいい、これなんかおにぎりじゃん、エリちゃんの謎ポーズじゃん、これ。溶けにくいアイスですよこれは。うん、エイチャさんありがとうございます。ダオスさん、どういうこと、前座なのに美人のってどういうことや。マンゴー味さ、新発売だった気がする。うん、ゆきたんありがとうございます。どういうことだ、どういうことでしょうか。おお、コールドストーン、聞いたことある。これめっちゃ霜かかってる。マンゴーの味はしますよ、もちろん。なんかさ、なんだっけ、17期のアバターが、いきなり私が気になってくれた方がいる。ピカピカありがとうございます、ゆうさん。なんだっけ、なんかさ、今思いついたことあったんだけどさ、あ、そう、レモンの、そう、サクレはレモンをよく食べてました。でもマンゴーを見つけたのでマンゴーを買いました。なんだっけな、なんだっけ、わからない、わかんないな、なんだっけ、まあ諦めよっかな、いいや。マンゴーにハマってます。なんかアイスはマンゴーも好きなんですよ。マンゴーのサクレファミマに売ってます、ファミリーマートさん。なんかさ、誰かとの話を思い出すとするじゃん、誰かにしたい話を。でもいざその人の目の前にするとさ、思い出せなくならない？大吉さん、くまありがとうございます。
なんかそう、ゆいりさんになんか話したいことあったんですけど、さっき思い出しました。話。たけしさん、かずやさん、ありがとうございます。そうだから、それがショックで早くまた会いたいですっていう。でもさ、何ちゃん、わざわざ連絡することでもないじゃん。なんか別に忘れるぐらいの話ってことは。だからまあ次やお会いした時に覚えてたって感じですかね。こんばんは。でもいざ目の前にすると多分緊張しちゃうんですよ。だからそう、でやっと話せたのが、髪の毛伸びましたねって言えたっていう話です。緊張しない先輩方、ひななさんはもうずっと話してるので、リハ期間も結構一緒にいたりします。そうなんですよ。あ、そう。だからゆいさん昨日横にいらっしゃったんですよ。なんかなんな待ってる2曲ぐらいの間、ま、2曲の間になんか間の時間もあったのでお話して、でちょっと顔見ちゃいました。ひなのさんは基本なんかわからないとこ聞いたらもう本当に全部教えてくださるので本当にありがたいですね。でもなんか行きたい、あ、そ、昨日は帰りの車両が隣だったんですよ。そう、隣だったので、そう、どう、何を食べたいかみたいな話になってコンサート終わったらなんだっけな、お寿司、なんかまずお寿司が食べたいってなって、でお寿司が食べ終わったらじゃない、お寿司と焼肉も食べたいみたいな話になって、あとスープストック行きたいって話になりました。そう、お寿司が食べたいって話になりましたね。のんちゃんともお寿司食べたいって話になった。どういうさん考え、そう、今はなんかそのコンサート終わったら何食べるかも考えるの楽しい。そう、のんちゃんとはお寿司しか行かないイメージかもしれない。お寿司ばっか言ってるかも。のんちゃんはね、身長伸びてるんでしょう。いいな。
お寿司はハマチが好きです。最近でもあんま売ってないからさ、あんま食べれてない。うん、サンドイッチありがとうございます。必ず食べるメニューは、なんだろう、なんだろう、あんま決まってないかも。なんかハマチが好きなんですけど、サーモンとかも好きですけど。あ、のんちゃん縁側好きだよ。のんちゃん、のんちゃん縁側好きなんですよ。のんちゃんね、縁側めっちゃ好きらしくて、なんか毎回一緒にお寿司食べに、あの何、回転寿司行くと縁側食べて、あ、ブリとかタイとかも好きです。今日はクレンジングを買いました。ブラシ買った、買いました。みんな縁側食べてるイメージ、なんか眉じゃないそれ、眉とさ、のんちゃんじゃないかな。あ、そう、グミ買ったり、よいしょ、なんか、なんかじゃないです、他のメンバー、なんか、まゆーと誰とご飯行ったことある？意外とありますよ、みんなと。そら、まゆー、ほて、みずみん、のんちゃん、あと、でもコッコはないな、あいちゃんも意外とない、ないっけ、ないような気がする。え、あるのかな。え、なんかさ、意外と、なんかね、そう、みんなで会一緒とかならるんだけど、そう、うん、エリコもあるし、ユキもある、エリコもあるよ。エリコはうどん一緒に食べました。ゆきとはなんかどこ行ったんだっけな、なんとかキース、なんだっけ、星のコーヒーとかかなに行きましたね。そう、行きましたよ。食の好みが合うのはどうなの、先輩は誰と行ったことある、誰と行ったことあるんだろう、ひなのさんとまなかさんかな、現役のメンバーさんだとかな、そうかもしれない。ゆきはなんか帰りに、え、ラーメン食べたい、え、行こうよみたいな感じ、めっちゃそんな感じ。あ、ひななさんめっちゃご飯行ってます、すごいなんかいろんな話してます、そう、すごい食べてます二人で食べましたね。まなかさんと何食べたっけな、パンケーキ、なんかご飯系プラスパンケーキみたいなのありますね。どこにでもお店ってありますよ、本当に。そう、コンサート期間、そう、できてないところを教えてくださってすごくありがたかった。コンサート終わったらなんか、そう、また行けるかもしれない。ありがとうございます、ハートがたくさん。すごい、なんか最近頭が回ってなくて、あ、めぐみさんと行ってますよ、ね、行ってます行ってます。
言ってますよ。いい話です。おいい話ですね。みななさんは本当に優しいですよ。私のかそってるブラシのセットが増えた。嬉しい。あ、すぐに家に帰るのがもったいないんだね。私と同じじゃん、ほぼ。神奈川の美味しいお店って言われてもわかんない。私わかりません。私チェーン店ばっか行くからわからない。まあ今日は頭整理できる日なので、出ても学校の課題やるんですけど、ブラシを書いて整理するの、またなんかさ、立ち位置書いたやつ、私はもしかしたらポッケに入れたまま洗濯したか、上着のポッケに入ってんだよね。どうしようと思って。どうしようじゃないんですけどね。全然どうしようとか言ってる場合じゃないんですけど、全然後で探しますけど。コンサートもうすぐです。これいいな。出場です。ありがとうございます。スマホに撮らないの？どういうこと？あ、違いますよ。あのスマホに送られてくるやつをメモるんです。メモってそれ見てる。でもね、正直書いた方が覚えれるんですよ。気持ちわかる？インスタフォローしてありがとうございます。え、待って、あと9日しかないの？そういえばそうじゃん。やば、やばくない？普通に。やばいじゃん。すごくやばいじゃん。何のやばいって言われると別にそういうやばいじゃないんですけど、緊張しちゃうっていうのは別にそんなんでもないんですけど、17期で一番遊ぶ人、一番遊ぶっていうか一番ご飯行ってるのはまゆですかね、多分。でもまあまあまあ頑張りますって感じです。スマホはまあバッグの中にいますね。でも充電減らなくていいですよ、本当に。充電との戦い。スミキリンさんのアイシャドウ、このアイシャドウめっちゃ可愛い。本当に可愛い。バッテリーはまだ容量ですかね。なんかじゃないんです、別に。はあ、おいしょ、おいしょとか言って。まだ17分だよ、大丈夫、全然話せるよ。まだユキリンさんのアイシャドウさ、めっちゃ使いやすくてもう愛用します。でもね、まだあのチークは使ったことなくて、チークはまだ使ったことないんです、実は。なんかが多いのは確かにそうです。私なんか言っちゃうんですよね。もう言ってるし、たくさん。11時までかな。そんな12時まではやりませんよ。いや、配信中には課題しません。そしたらもうずっと下見ることになるからね。なんだ、縮ませたい。だってかわいい、これ口癖なんかな、枕言葉。これ乗っけて平気？これ今から開けますね。コナンが入ってたらラッキーらしいよ。
アポトキシン4869 4869でね、やつとか言って、でもちょっとさ、ハサミないんだけどどうする。まあいいか、なくていい、開けれるわ。開封します。なんかシールみたいなの入ってるらしいよ。でお話し会が3枠完売してたんです。すごい嬉しくてしょうがない。けどそれどころじゃない、ちょっと待ってね。コナンの映画はもう見ました。実は見てます。私ってちょっと待ってね。またってもまあ袖なんですけど、ほう、まあ頑張って開けます。ちょっと一旦待って、お話し会にも触れるんですけどね。めっちゃ変な開け方しちゃった。ちょっと私のお話し会のあの順番、あの最後にあの人数あのあ集まった時に言いたいっていう意味ですよ。こんなドタバタしてる時に話す、あの話すぐらいあの話すよりちゃんとしてる時に話したいじゃんね。みんな分かって。ちょっと今日はちょっと待って、 OK。じゃん、うん、アイちゃんだ、かわいい、かわいかった。ということで私は後でこれを入れます、スマホの裏に。で人見知りじゃないです、多分。あ、でも人見知りかも。なんか意外と人見知りなんです私。あ、ひろきさん、メロンパンありがとうございます。それ当たりなの？これって。でもさ、レアシールじゃないこれは。これはデフォシールですよ。デフォシールってなんだよって話ですよね。デフォです。とシェリーだから27。宮野志保いる、欲しい。なんか私本当になんかたまにやる、めっちゃ人見知りするんです。これ食べていい？食べちゃう。シークレットじゃないんですけどね。なんかそう、なんかって言っちゃうけど、すごい書いてある。初対面、本当に初対面の人がなんかダメなんですよね。なんかここしかないみたいな時に頑張るはできるんですけど、ね、昨日それで頑張りました。お話し会は別に私のことを知ってくれてる人が来てくださるじゃないですか。だからまだ大丈夫なんですよ。でもなんかそのやっぱり本当に初めましてで誰も知らないみたいな空間に一人
ポツンって立たされた時に、なんかなんとか生き抜けるかと言われたら、まあ別ですね。初対面、そう、なんかだから緊張しちゃうと話しかけられない。そう、ゆうりさんに話しかけるのも未だに緊張しちゃうから、緊張しちゃう。なんだろう、なんて言えばいいんだろうね。初めて純なみんなと会った時はどうしたんだろう、私どうしたんだろうね。どうしたと思います？全然覚えてない、一番緊張したのはいつだろう、いつだろうね。サプリメントですかとか言われたら、グミです、これ。でも、あ、この前はゆりさんに話しかけていただきました。いや、なんかこの前は普通に私たちがあのレッスンじゃないや、リハーサル終わってからあの練習してたんですよ、ある曲をね。で、私が多分何回かやってる時に毎回間違えてたところがあって、その何ちゃんと多分理解してなかったところなんですけど、そこを教えてくれました。これはこっちだよって、だよって言われました。で、なんかハグしてくださって、頭ポンポンされました。びっくりしちゃった、びっくりしました。もう一人であの感動しかけました。何の感動だよって感じなんですけど、でも私昨日の夜あのゆりさんのソロコンサートの曲に2曲ぐらい聴いてから寝ました。そう、映像倉庫にあるんですけど見てから寝ました。それは恋だなって言われた。感動しかけるしかしてない、感動しないにしてますよ。でも昨日も頭ポンポンされました。そのなんか分かんないところがあったんですよ、ある曲でね。まあどんだけ分かんないんだよって感じなんですけど、どんだけ分かんないんだよって感じなんですけど、あの分かんないところがありまして、難しくて。で、ひななさんに聞こうと思ったんですよ。で、ひななさんがまあたまたまゆりさんの隣にいらっしゃって、だから私がひななさんのとこに行くじゃないですか。で、なんかここわかんないんですって言って教えてもらって、それ終わった後に待ってる時にそのゆりさんがその私が行こうとしてた出はけのところにいたんで、さっき大丈夫、さっきのやつ大丈夫だった、大丈夫そうって言われて、頭ポンポン。で、あ、ケロさん、コモチンさん、ユキタン、
北斗の高さん、ありがとうございます。濃厚になってる、うん、作戦成功だねじゃないんです、私は予想外だったんです。現実にはそれが嬉しくて、ちょっと私今日じゃないな、昨日と一昨日なんか口角ずっと上がってるんですよね。でエリちゃん、なんかそうなんか出会うたびに、そのそれの直後とかエリちゃんにやばいどうしようって言ってた。そうやばい、すごい口角がなんかさ、いざ言葉にする、口にするとさ、あのニヤニヤしちゃうね、やだ自分。なんか買ったパック、そうだからね、やば自分と思い出してニヤついてんのちょっとやばいから、だからソロコンサートを見て落ち着いたんです。一回そう思い出して24時間とか言われてるどうしよう、はあ、うん、かわいい、ありがとうございます。ちょっとニコニコしてる今。でもそうね、うん、そう、メロンパンさんありがとうございます。メロンパン、そうニコニコしてましたっていう話でした。最近あ、だってもあ、そう、まあそれはその話で終わりなんですけど、みんなニヤニヤしてるよってやめて、ニヤニヤしないで、やだよニヤニヤしてるとか言わないで。まあ、まあでもお会いする機会は本当にコンサート期間以外めったにないので、そう、あ、ユキニーさんの展示会の話してないです。なんて展示会の話してないけど、そこにも登場します。どうする、私もうその話しかしないじゃん今日。リオちゃんそれべの話多分まだ何もさ詳細発表されてないからさ、しない方がいいんじゃないかな。ティルティル使ってる、私赤も持ってます。これ最近なんか欲しくて買っただけ、まだ使って全然使ってないんですけど。そうゆきりんさんのユーピンクの展示会に行かせていただいたんですよ。そう行かせていただきまして、まあ、それはみずみんとほてちゃんと行ったんですよ。でまあ行きに行くじゃないですか。で行って、でどこであったんだろう、どこであったんだ、そうエレベーター行って、建物入った、そう受付のところで会いまして、お会いしまして、私より先にいらっしゃってたんですよ。もう笑ってるって言わないでよ、やばい私口角上がっちゃうじゃん。あ、そうで、そのね、なんだっけ、あ、そう、受付待ってて、私たちの3人より前に何人かいて、その前にゆいりさんとすずはさんがいたんですよ、2人で。で、2人が気づいてくださって、
何すれ違う時になってニヤニヤでニヤニヤでって言わないでなんかってこうやって指ハートをいただきました。でも私さ、まあ、その時なんてさもう何もさ考えてなかったじゃん、何も考えてなかったんですよ、まあ、ただねえねえただ普通にね、ただ普通にあの挨拶しようと思って、まあ、挨拶したしようって思ってたら、なんかそれ以上にさなんか来たからちょっとどうしようと思って、でもなんかその展示会でその発表会みたいな感じなんですけど、順番があるんですよ、大体行く順番があるんですけど、その行く順番通りに行ってたら何回か会いまして、何回か会いました。ゆいりさんがゆきりんさんのソロショット撮ってる瞬間とかも一人で見てましたもうこんぐらいにしましょう、こんぐらいにします、こんぐらいにしましょうね。面白いねみんな。どうしようどうしよう。一回落ち着こう私。一回落ち着こう。でもまだリハーサルは直前まで待たないので。でも私こんなに。ニヤニヤしてることないですよ。深呼吸しました、あの大丈夫です。で何の話を、ゆきりんさんがもう本当にもう綺麗すぎて、マジで綺麗でした。あの本当にあのもう私あの帰りにみーずみんとかまほぺちゃんとかとなんか世界一もう世界一可愛かったってずっと言って、明日のままリハーサル行きました。なんて呼ばれてる、なんて呼ばれてるんだろう、わかんない、覚えてない、あんまり意識したことないな。コンサートに仕事で行けない、それは悲しすぎるな、それは悲しいですね、うんうん、聞いておくね、 ありがとうございます。そう、何の話をしてたんだっけって感じじゃない、もうちょっとあの脳内がパニックしてる。ゆきさんのコスメを使ってメイクしたっていうことを言いたかったからショールームしたんですよ今日はね。そう、うん、ロイヤルアスコットさんありがとうございます。よしふみさんありがとうございます。脳内パニック、ニヤニヤの話って言わないで。5月4日にフェスに出演させていただきます。あ、この前公演でしたね、まあ、公演あんまりしようの店だセナタンさんとお話ししたことありますよ。すごい悲しい。ま、そうですね。エリちゃんのよく言う関西弁？エリちゃん関西弁話してるとこ見ないかも。でもなんかイントネーション不思議だよ。ありがとうございますみたいな感じ。なんかちょっと片言の日本語喋ってる感があるエリちゃん。不思議な子。右側ぼやけてる？気のせい気のせい。待って、ちょっと。うわい、待って、こっちのスマホの充電がない。どうしよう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 。まあこっちで充電しよう。出演時間はどのくらいですか？わかりません。詳細はまあタイムテーブル出たらにしましょう。待って待って待って、なんで充電されないの君？もしかしてもう。1% だったのに 0% になっちゃった。
悲しい。ゴールデンウィーク何があるかな。5月、ゴールデンウィークってさ3日からですよね。3日からまあ実質7日までとか。あ、そうだよね。4日もさ、横浜じゃん。ほぼよ、私、皆さんはほぼ横浜で過ごすということでよろしいですかね。29からなの？いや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 、違いますよ、きっと。きっと違う。何の曲に出演すんの？なんでしょうね。なんでしょうね。横浜に住まなきゃ。なんでしょうね。まあ皆さん予想してみてください。まあ楽しみですね、コンサート。席もね大事じゃない。でもどこがいいんだろうね、わかんない。どこがいいんだろうね。まあどこがいいんでしょうかねって感じですね。ワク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 。逆になんだろう、どこから見ても楽しいって言いたいな。もう完売ですよね。どんな内容がいい？どんな内容でも大丈夫ですよ。コンサート行ったよとか、フェス行ったよとか、お話し会だからさ、公演見たよとかさ、公園どうだったよとか、あとなんだっけ、ショールーム見たとか、ツイッターとかインスタ見たよとか、意見見てるよとか、何何楽しかったよとかで全然嬉しいです。本当に。じゃあちょっと待って、これめっちゃウェルシアって書いてる。フェスに来る皆さんはみんなきっといい席ですよ。大丈夫、きっと。きっと大丈夫。リム、これはクレンジング。これは何本目だろうね。5本目ぐらいじゃない？5本目ぐらいだよ、本当に。ずっと使ってますよ。フェスはね、ぜひ来てほしいです。あのコンサート終わって4日後のフェスなので、ぜひ来てください。2階の座りでもいいでしょうか。きっと見えると思います。みんな今わかんないです。私は何も言えません。あ、ゼップ横浜はピアーリーナと逆側。なんかさ、行く場所、行き方によらない？あれってもうなんかどこの駅から行くにもよれません？あそこら辺って。フェスのリハはまだですね。5月に入ってからフェスのリハです、多分私たち。ははっ、ははは、頑張ります。劇場公演はいつなんですかね。私はまだいません。いつあるか分かんないんで頑張ります。でぜひあのフェス待ってますね。5月はねどうなんだろうね。コンサートがさって感じじゃない？大変なの。予言はしません、私は。なんだっけ、なんだっけ、あのじゃないな、なんだっけ、ダメだ、思い出せない。生徒に教えてはもうパワーワードすぎるじゃん。生誕祭予言しちゃってた。まあ予想はつくよね、誕生日の当日だもん。あれはそうね。
まあ、いろいろありましたというショールームでした。簡単に一言でまとめちゃうと、そうね。あの日程でフェスマチラー曲振り起こしになったのに、さすがに振り起こしじゃないんじゃない？どんな曲やるにも1回目はね、振り入れあると思いますよ。なあ、本当に簡単にまとめた。でも多分コンサートの曲ってあったあれ何当てれなくない？きっと分かんないけど、何の曲で出るんでしょうか。今日はメンバーさんとお話しましたよ。終わりしちゃいましたよ。私ね、いろいろあります。あのね、ああさきぽんさんともねよくお話ししてますよ。やばい、なんか変な憶測とか飛ばさないでくださいね。何系の曲かわからないと当てられない。まあ教えません。こういうのってさ、瀬戸りって予想して当たってたら嬉しいけどさ、当たってなくても嬉しいもんじゃん、楽しいもんじゃん。だからダメです、教えません。ヒントもダメですね。フェスもコンサートも皆さん瀬戸りをぜひ予想してください。何の衣装かなあ。そう、見たわ、衣装見たんですけど、ツイッターに書かないから教えて。ダメです、絶対ダメだよ。ダメですよ。なんだっけ、私が見ようとしてたのは、あ、衣装ですね。フェスの瀬戸りはもう教えてもらいました。インスタのストーリーにしか書かないから絶対嫌ですよ。なんで教えるんですか私。どこだっけ、もうダメですよみんな。これだ、ふむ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 とか言って、うーん、おーおーとか言って、こんばんは。なんだこれ、うん、おおとか言ってますけど、あの衣装見ておおって言ってるだけですからね。あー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 、うん、どんな衣装でしょうか。楽しみにしててくださいね皆さん。私これはどれ着るんだ、これかな、これなのかな、楽しみ。へえ、そうなんだ。でも私まだフィッティングしてないので楽しみなんです。フィッティングもなんかフィッティング楽しみ、今実はフィッティングが楽しみです。まだなんですよ。でもそろそろフィッティングの時期じゃないですか。だからちょっと食事をね気をつけないとね。あとね、コンサート期間でむくんでしまったので、すんごいむくんじゃったので、めっちゃむくみ解消しないといけない。もう48分じゃん、48分じゃん。
コンサート期間ってあのリハーサル期間ですよ。そうね、ネタバレしません。ああじゃないわ全然ああじゃない。なんだっけ、思い出せない。そう、なんか私髪の毛の毛質が柔らかくてめっちゃうねりやすいというか、うねりやすいんですけど、その話もしました、ゆりさんと。衣装が入らないことはないんですよ、実は。実はとか言って、そうフィッティング、そう前回の武道館コンサート3日間あったじゃないですか。私あれの2週間前に新型コロナウイルスになってしまいまして、めっちゃ3キロぐらい落ちたんですよね。だからめっちゃ軽い、体重軽い時にフィッティングしたんです、そのコロナ療養明け。めっちゃ細い時にしたんですよね。そう思い出した。そういう、そうだった、そういう。そうなんですよね。そういえばそんなことありました。当日ね、どうなるんだろう。なんかステージさ、もう花道あることはさもう言われてるじゃないですか。移動なんかさ、もう何、もう会場広いとさ移動に頭を使うんですよ、立ち位置。だからもう今立ち位置に頭を追われてました、昨日今日特に。そう、そうなんですよ。今日もね大変でしたよ。そう大変でした、頑張ったみんなって感じ。そうね、今日は課題やっていってないと明日朝起きれないんです。花道あるんだっけ。え、さここ広くない、横花道だっけ。そう横花道があるんだよね。そう、もうやばいですね。この前のさ、そのコンサートの特別配信みたいなのでさ、みんなさんいい情報があったじゃないですか。そう、それですよ、それですよ、そうですよ。皆さん授業はもうとっくのとおり始まってますよ。何があるかもう楽しみに。なんかむやみ、変に何かいろんなこと言ってさ、間違ってたら嫌だからちょっと何も言いませんけど、そうね、立ち位置はもういろんなとこにいます、きっと。何も言いませんまあ来て楽しんでもらう方がさいいじゃないですか、やっぱりコンサートなんで。半年ぶりですかね、約半年ぶりですかね、5ヶ月ぶりとかじゃない、結構久しぶりですよ、ね、びっくり。頑張りたいと思います、練習。なんだっけ、なんだっけな、あ、お話し会最後になんですけど、まあ、多分一番人が集まってる最後に言うんですけど、お話し会の受付が明日の21日のお昼の12時までなんですよ。なんかそれがまあ5月6日と7日の申し込みできるの最後らしくて、最後なんですよ、最後なんです。だからもうそれ逃したら5月と6日と7日
なんかだからそれを逃したらもう5月と6日と7日はもうお話しできないんですよ。できないので、まあよかったら待ってますっていう話です。おいしょ。まあ逃さないでほしいですね。パシュヒコ横浜です。皆さん来てくれますでしょうか。皆さん待ってます。もう5月ですよ。コンサート終わって一発目ですよ。フェス終わって一発目ですよ。今変わったねランキング。今読みたい、いいですか。もう55分前とかなんですけど、パシフィコ横浜いいでしょうか。ずっと横浜に皆さんいらっしゃるので、まあついでに誰かのついでに。私たち別にあれなんですよね、部を決められてない、決めてないので、だから蓋開けたら朝でした。でも朝もういいじゃないですか。朝起きたら有意義な一日になりますよ。ということでランキング読みます、読んじゃいます。13位、ジャスティン・スカイさん、ありがとうございます。12位、ダオスさん、ありがとうございます。11位、コモチンさん、ありがとうございます。10位、エイチャさん、ありがとうございます。9位、紳士の羊さん、ありがとうございます。8位、大吉さん、ありがとうございます。7位、大輔さん、ありがとうございます。6位、ゆきたん、ありがとうございます。5位、ダーツプロさん、ありがとうございます。4位、たけしさん、ありがとうございます。3位、ひろきさん、ありがとうございます。2位、かずやさん、ありがとうございます。そして1位があゆちゃん、ありがとうございます。でお話し会が、お申し込みが12日までなので、これを逃すとあの5月6日と7日はもうお話できなくなってしまいますので、お願いです、待ってます。ニヤニヤ、あ、そう、この話もあのお話し会の時にしていいので、さっきの話していいので待ってます。スクショ、もうこんな感じボサボサなのに本当に言ってる？本当に言ってますか？もう全然。ありがとうございます。だるまだ。なんかさ、残りわずかの部が3個もあ、残りわずかまでもう少しが3個もあったんですよ。だから3個もあったので、そうサイン会があと一部だけなくなっちゃうんです。サイン会、まあ、私もびっくり、あの3びっくりだよ私。あれ3枠違う、なんかね違うな、なんだっけ、一回落ち着こう、一回落ち着きましょう。よいしょ、これだ。これはオンラインでしょ。7月8日9日が残りわずかまでもう少しなんですよ。だから待ってます、残りわずかまでもう少しだから、皆さんがちょっとでも気になってくださったら嬉しいななんて思ってます。よろしくお願いします。の13時間ですよ、13時間しかないですよ皆さん。え、13時間しかないですよ。悩んでたらもう負けです。もう悩んでたらもうダメです。もう悩むより先に行動しないとダメですよ。いつも私なんか悩んで、あのどこにも行かずに後悔するんですよ、よく。だから皆さん悩んでたらちょっと行動にちょっと一歩お願いします。よろしくお願いします。私のよくやるのは、
あのこの瞬間絶対話しかけられただろうみたいな時に話しかけられずに、結局その日一日話しかけられないみたいなのがよくあって、まあ、それが嫌なのでコンサートリハ期間は頑張りました。まあ、楽しいゴールデンウィークにしましょうね。皆さん私と一緒にゴールデンウィークを過ごしましょう。思い立ったらすぐ行動しないとね。そうだから、そう13時間ってやばくない？あっという間で、待って、私明日ってさ、朝が早いんだよねきっと。朝早いんだよね多分。早いっていうか、まあ課題やるんです。5時起きなわけないじゃないですか。そんな早く起きれません。まあ何を書くか、ちゃんと一回スマホにメモってから書き写すだけにすればいいから、まあなんとかなるでしょうきっと。ということで、私はそろそろまあショールームを終えたいと思うんですよね。はい、終えたいと思います。ちょっとこれからお風呂に入ってですね。ありがとうございました。メールのお返事もお待ちしてますね。眠くなってきた、もう睡魔が来た。絶対これもう寝ちゃうじゃんすぐって感じの眠気。ありがとうございました。ということで、またショールームします。多分土曜日大丈夫なのでお礼配信したいんですけど、皆さん待っててください。ということで、ありがとうございました。お話し会もあと残り10 13時間しかないので待ってますね。よろしくお願いします。またなんかコンサート期間終わったら、リハまあ、コンサート期間終わって、まあ、フェスも落ち着いたら、まあ、もう次多分ゴールデンウィークですね。それはコンサートのお話できるのはゴールデンウィークぐらいですかね。ショールームで話せる。そうなんですけど、待っててください。また近いうちにショールームしまーす。はい、ということで3712人の方ありがとうございました。もうスクショタイムしました、さっき。もう切ります。ありがとうございました。なんかそう、なんか話、なんか気になったこととかあればお話し会で待ってます。ありがとうございました。おやすみなさーい。